トヨタイムズビジネス富川裕太です。今回もモビリティに関する経済ニュースをできるだけ分かりやすく、詳しく、多角的にお伝えしてまいります。では早速今日のコメンテーターをご紹介いたします。画面右手から自動車経済評論家池田直人さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。第1回では池田さん、車の税金について議論解説していただきましたけれども、あの後石破総理がガソリン価格を10円引き下げるという表明もありました、で5月22日から10円引き下げということなんですが、まだ価格には転嫁してきてないですね。そうですね、まだ暫定税率全体のところに手が及んでないっていうところがね、そこがね、まずやっぱりまずそこの解決からちゃんとやっていかないとなかなか本質的なところにたどり着かないかなと思ってますね。5円10円っていうのは段階的に下がってくることはくると思うんですけれども、暫定税率で根本な問題は残ったまま、そうですね、ということですね。続きまして今日のゲストコメンテーターは蔡真澄さんです、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。蔡さん、エコノミストということでよくテレビでもね拝見しておりますけれども、ありがとうございます。専門っていうと、専門はコーポレートファイナンスって分野なんですけど、これ何かというと企業のお金回りについての問題を解決しようという学問で、株主さんであるとかお客さんであるとか、政府もそうだし経営者、いろんな人たちの利害がやはりいろんなところでぶつかるので、その調整をどうしようかっていうのをですね、学問のスキルからですね検証していこうっていうものですね。なるほど、見られてるわけですね。そうですね。もう模範としてですね、日本企業を代表する模範としていつも勉強させていただいております。今日も分かりやすい解説、よろしくお願いいたします。そして、トヨタ自動車の中島博樹副社長です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日もネタを仕込んでいらっしゃって、いろいろとただ私ですね、今日蔡さんにお会いするの本当に胸をドキドキしていつも YouTube と拝見させていただいてまして、特に今回このトヨタイムズビジネスを少しやりなさいというのがあってですね、勉強しなきゃということでまず最初に出てきたのが蔡さんの YouTube だったということなんです。そうなんですか。たまたまですか。たまたまです。へえ、面白いですね。今日ですから蔡さんにしっかり寄り添いながらでもトヨタらしさをしっかりとお話しできればと思っています。ユーザーに寄り添ってくださいね。すいません、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。それではまずはこちらからご覧ください。それこそ自動車関連の株価がめちゃくちゃ下がったじゃないですか。今後持ち直すのかなとか。もしじゃあその関税で値上がりします。そしたらじゃあその増えた分が例えばまたじゃあ自動車税に乗っかったりとか一策考えてもらわないと、消費者の負担はやっぱり増えるし、国民がやっぱり多くなる負担の。でももうアメリカに従わないといけないんじゃないかなとは思いますけどね、結局。ということで今回のテーマはこちらになります。自動車関税。池田さん、ニュースでもねよく見ますね。もう今関税の話題で持ちきりというか、一体どうなるんだろうといういろんな不安と、事業に対するどう転換していったらいいんだろうっていう悩みが交錯している状態ですよね。4月3日にアメリカトランプ政権が輸入される完成車に対して 25% の追加関税を発動して、で部品に関しても5月3日ですかね 25% の追加関税発動しましたけれども、こちらに関しましては一部2年間の軽減措置が取られています。後ほどねまた詳しく見てまいりますけれども、こういった状況を自動車各メーカーはどう見ているんでしょうか。決算会見などで各社のトップがこのように触れています。トヨタ佐藤社長、関税の詳細はまだまだ流動的なので先を見通すのは現段階では難しい。今一番大事だと思っていることは、とにかく軸をぶらさずにジタバタせずにしっかりと地に足をつけてやれることをやっていくことだ。スバル大崎社長、2025年度は私どもが主戦場とするアメリカにおける通商政策の影響などで不透明、本当に厳しい状況が想定される。三菱自動車工業の加藤社長、円高基調への転換に加えアメリカの関税政策で世界経済の混乱が始まっている。経営環境は特に自動車業界にとって逆風が強く、今後も変化が大きくなると思われるが業績の維持に努めていきたいと。池田さん、この各社厳しい状況にはあるみたいですね。自動車メーカーの場合ね、自動車って大体いつも何かがあるとすぐ関税かけるぞっていうことがね、歴史上も繰り返されてきたんですけど、今回やっぱり同じことが起きている。ただ今回の場合一体何のためにそれをやるのか、その辺がみんな読めないので、不透明とかね、
予断を許さないみたいな言い方を皆さんされてますけど、何をしたくてこういう政策が打ち出されてるのかがみんな分からないっていうのは多分最大の問題になってるんだと思いますね。で皆さん分からないからマーケットもトランプ大統領が何か発言するために乱高下を繰り返すと。そうですね。結局トランプ氏は何をしたら関税やめてくれるのっていうのが全くわからないと。でしかも今回のこの関税ショックで株価が下がった時にですね、私すごく驚いたのが、日本、アメリカ、中国で一番株価が下落したの日本だったんですね。それだけ製造業のですね、特に自動車のですね、雇用への影響力が強いっていうのと、むしろ中国に対してアメリカがどんどん関税合戦をすることによって中国にすり寄る国が多いんじゃないか、そういう思惑がマーケットに流れていて、今はね90日間停止っていう話がねいろいろ出てきてはいるんですけれども、やはり混沌としているところもあって下げを完全には戻してないっていう現状ですかね。だからこそ中島さん、佐藤社長もおっしゃっているようにジタバタしないと。そうですね、正直先は見通せないと思うんですね。でも慌てても答えが出るわけじゃないので、しっかりと静観するとともにですね、今打てる手は何だろうかということを社内でもいろいろ議論しています。だからトヨタがどういうことを考えてどうしていこうとしているのかっていうのはまた後ほどね、詳しく聞いていきたいと思っております。そして実はこんな中である報道があったんですね。5月1日のことです。5月1日の夜ですね、石破総理と豊田章男会長が面会を行ったという報道だったんですね。で、報道の内容を見てみますと、2回目の日米交渉が行われることも踏まえ、一連の措置が国内の自動車産業に与える影響、そして自動車関連の投資の促進や雇用の創出といった双方に利益のある経済関係をどう構築するかをめぐっても議論したという内容だったんですね。で、私実は社内取材をしたところ、その石破総理と昭男さんが話した場に中島さんもいらっしゃったと。私掴みました。すごい取材力ですね。実際にどんな話？これ本当に偶然だったんですけど、同じ場所に居合わせたということで、我々の方から会長ともにご挨拶しに行くという形だったんですね。で、その場でこういう関税の話にもなったので、あくまでトヨタ自動車の考え方ということで会長が説明された内容を私も横で少しサポートもさせていただいたということなんですけど、そもそも関税というよりもですね、やっぱり日本からアメリカへの物の輸出がたくさんあることによって貿易赤字が問題になっていると、その貿易赤字全体の約 70% 以上が自動車だと言われてますし、自動車といえば、トヨタ自動車がたくさんの車を日本で作って現地に送ってる。当然現地生産もたくさんしてるんですが、アメリカの市場で我々が販売させていただいている車の約4分の1は日本から輸出してる。逆に4分の3は現地で作ってるという状態なんですね。で、実はトランプさんとうちの会長は、ある意味お友達っていうふうに昭夫って呼ばれてるんですね。で、私も知らなかったんですけど、石破首相と、豊田会長も同級生、高校の時ですね。そうなんです、というのもありまして、両者の友達という視点から、いろんなお話をされたということです。すごい、実はつながってると全員。面白いですね。この関税でいろいろわからないって言ってるものが動く可能性があるっていうことですから、もうちょっと詳しく。あくまでこれトヨタが主語の話なんですけれども、トヨタ自動車はですね、たくさん輸出していると先ほど申し上げましたが、車単体、それから部品も一緒に送ったりするもんですから、約その額がですね 3.6 兆円ほど送ってるんですね。これが貿易赤字の原因だとよく言われますし、社内でもそういう議論をしていたんですけれども、一方で米国本土で我々の工場もあります。そこで雇用をたくさんさせていただいています。それからトヨタのグループも出ていってますし、さらには販売店の皆様方、こういう方々の、ある意味労務費を重ねていくと3.8 兆円ぐらいになるんですね。ですからある意味インアウトのバランスは結果として取れてるとは思うんですが、どうしてもこの輸出している額だけが取り沙汰されてしまうのかなということで、これ例えばなんですけれども、アメリカでもたくさんの車作らせていただいているので、その貿易赤字が問題だというんであれば我々も努力して
アメリカで作っているトヨタ車を例えば日本に入れるだとか、そんな可能性もですね決して否定するわけじゃなくて、いろんなことを考えていきますよというお話をさせていただいたということであります。だからそこで非関税障壁というものもまた出てきますから、そうですね。実はこの場でも非関税障壁の話たくさん出たんですね。というか我々からもいろいろ申し上げたので、これちょっと後ほどまたそれは取っときなんですね。しっかりとご説明したいと思います。お願いします。ぜひよろしくお願いします。わかりました。今触れちゃいけないと、後ほどじゃあよろしくお願いします。はい。ではここでまさに関税に直結している世界的な貿易について、これまでとこれからを考えていきたいんですけれども、蔡さんと一緒にちょっと見ていきますね。各国の関税率も見ていきましょうか。はい。関税率ですね、今先進国と新興国が出てるんですが、日本は平均関税率 3.7、 そして乗用車は0で、一方で一次産品は 7.3 っていうことなので、他の先進国に比べると高いなっていう印象をお持ちの方は多いと思うんですね。一次産品というのは自然から直接採取されたままの状態で加工されているものという定義がありますから、つまりはお米とか原油とかそういうものですね。で、特にお米に関しては関税率が高いっていうことが批判されてるんですが、じゃあこれをゼロにすることが本当に正しいかっていうと、日本は今もうすでに食料自給率がカロリーベースではもう 30% 切りそうっていうところですし、食料安全保障っていう視点で考えるとゼロが正しいかどうかはいろんな見方があります。で、その他ですね、新興国見てみるとインドなんてのはまさにこれは自分たちの国の産業をまず育成しなくてはいけないので、あえて相当高めにしてるっていうところはあります。だから各国事情がやっぱりあるっていうことですよね。そうですね。なのでそれぞれの国がどういう産業を育成したいのかっていうところも兼ね備えてるっていうところですかね。池田さんどうご覧になりますか？僕だから歴史をすごく振り返って今考えてたんですけど、日本もねかつて、いわゆる自動車の輸入の自由化の時代があったんですよね。でこの時に当時の通産省が日本の自動車メーカーを再編して、こことここ合併させてこことここ合併させてって、そのアメリカと戦える、もうアメリカに絶対やられてしまうっていう前提のもとに、そういう合唱連行を進めようとしたんですよね。で日産とプリンスの、合併なんてまさにそれで、マツダなんかに至っては3つに分割されてそれぞれに組み込まれるようなことが考えられて、例えばそういう動きに対して反発したホンダは、じゃあ我々は自分たちだけでできることを証明してやるって言って F1 に打って出てる。なるほど。からマツダはロータリーを作った。だからそうやって割とこういう流れってやっぱりどこの国も自動車産業がもし潰れたらどうしようっていうのはすごく大きいんですよ。この 100% とか 80% って数字も出てますけど、で日本もそういう時代を経て、ただ日本は政治主導でやろうとしたことに対して古社が反発して自分たちで自分たちの生き残る道を切り開くってやってきたことが今の自動車産業の発展に僕はつながってると思いますね。でもさっきもおっしゃったように、まさにこの関税のやり取りというのはユーザーに負担がかかる。そうですそうです。特に車が必要だという世代には大きな話ですよね。そうですね。やはりやっぱりお客様を中心に考えていく、いつもトヨタではそういう議論をしてるんですけど、ちょっとこの議論がお客様不在になってないかなっていうことは、心配するんですね。この話自体は割とその現場というか市民の生活を無視した上の方で、国際間の争いが表面化して数字に出てるっていうものだと僕は思うんですが、いかがでしょう、蔡さん。もう本当におっしゃる通りだと思います。世界大恐慌の時もですね、やはりむしろブロック経済でアメリカが高関税をかけるってことで、むしろ世界恐慌長引いたっていうこともあって、もう意地の張り合いであるとか、まさにこの有権者に対して短期的に耳障りがいいものだけに対して特化してるっていうのが起きてしまっているっていうのは、まさに関税合戦、本当に消費者にとって長期的に中長期的にいいのかっていうと、全然良くないことがそういうところで決まってるっていう印象はありますよね。だからみんなを守ってやると、みんなのその業務をね、会社が潰れないように関税かけて守ってあげますよっておためよかしを言ってるんだけど、実はそれぞれが消費者の立場になった時はその負担は全部自分たちが持たされてるっていうのが関税の構造ですよね。なんでアメリカでもやはり関税、確かにその輸出する国がっていうのはあるんですが、結局値段が上がってインフレになってしまったらアメリカ国民の負担ですもんね。こうやってトランプ政権が関税をかける、で負担がユーザーにかかってるってなると、相当きついユーザーっていうのがたくさん出てくるわけですよね。一番きつい層っていうのはどういったところになりますか？消費者は全員きついですよね。
当然関税はある時点から以降上がっていくっていう形に取るでしょうから、当面中古車とか買ってる分にはそんなに影響がないかもしれないけども、新車の価格が上がると今まで新車買ってたけれども中古でいいやの人たちが中古買い始めると、今度中古は相場商品なので定価商品じゃないので、中古の相場もやっぱり上がっていくという意味ではどっかでこうボディーブローみたいに効き始めるでしょうね。だからお金がない人ほどしんどいことになる。でもトランプさんはやり続けるんですよね。だからその狙いがもうとにかく分からないっていうのが最初からこの議論で、さっき言ったようにその、自由経済が WTO 体制が、彼らはもしかしたらもう終わったと思ってるかもしれないですよね。で終わって新時代に新しいデザインの経済を今生みの苦しみでやってるんだとすれば、そこを目指している先っていうのはどういう経済なのかっていうのが分かるまでは、みんな結果的に付き合わされるしかないっていうことになっちゃうんだと思うんですよね。池田さん、ちょっと一つ質問があるんですけどね、よく先進国の富裕層っていうのは非常に豊かだと、で一方で新興国も今どんどん進行してきてて、ここも裕福だと。でも、日本人もそうかもしれない、中間層と呼ばれる人たちが非常に今相対的にはですね、裕福でない。でそういう人たちにとってのこの関税みたいな話も聞いたことあるんですけど、どうなんでしょうね。いやまさにだからそこは難しいところで、例えば日本ってね、かつて1億総中流って言われましたよね。でそれって豊かな中間層を育てたってことなんですよ、経済発展地の中で。ところが今そうやって豊かだった中間層が上下2つに分割してると。でエレファントカーブなんて言葉が今あったりして、これですね、カーブが象の鼻のように見えるってことですね。右向きの象さんですね。そうですそうです、だから左上にあるのはこれは一応その新興国で、新興国の中間層が一回豊かになった後に、先進国になっていくとすれば、なっていった先では今度は中間層は割と下がっていって、一部の富裕層とに二分割されちゃうっていうのがこの図が示しているところです。じゃあ日本はだから今やっぱり中間層の豊かさが失われてきてるじゃないですか。賃金が上がらないっていう、長年上がってないっていうのはそういう話ですよね。で今世界はこの分離をどうするのか、上下の分離、二分割になっちゃったものをどうしていくのかっていうのが、大きなテーマになってるってことですよね。そうですね。トランプ大統領もそういった状況になってるの中国のせいだみたいな感じになってるんですか。そうですね、大筋やはりこういうことが起きているのは、私が考える限りは、思う限りはですね、完全に中国のせいだって言ってはいるんですけれども、ただこういう状況がいつ頃から起き始めたのかっていうのが、大体2008年のリーマンショック以降って言われてるんですね。あの辺りをですね分岐点に、それ以降ですね、リーマンショック以降中間層って言われてた人たちの給料はほとんど戻らず、先進国でむしろ富裕層の人たちがどんどんですね稼いでいくっていう、そういう格差が固定化されてしまったって言われてます。短期的にやはり耳障りがいい政策、関税に対してどんどんいくのも、そういう人たちが増えたのっていう大きいですかね。あとね、その製造業ってね、トヨタの利益率って今期の計算 10% だったじゃないですか。で 10% って製造業の利益率としてはかなり高いですよ。教科書的には 8% が理想像と言われているのに対して 10% ってむしろ儲かりすぎなんですよ。ところがガファムみたいな企業の利益率をバッと見てみると 30% から 40% の利益率があるんですよ。つまり彼らは大きな企業として富を集めるけれども分配してないってことなんですよね。自分たちが抱え込んじゃってる。ところが自動車みたいな製造業っていうのは5時6時ぐらいまでサプライヤーの層があるので、その人たちにどんどん下払いをしていくことによって富の再分配効果が非常に大きくて、豊かな中間層を育むためには製造業ってとてもいいと。だからトランプは今製造業をアメリカにっていうことを言ってるんじゃないかなと僕は考えてるんですけどね。半世紀も前の話になりますけど、日米貿易摩擦というのがあって、そこでも輸出規制っていうのがアメリカから日本にっていうところもありましたよね。ありましたですね。ちょっとこれ勉強してきたんですけど、1980年から84年、このタイミングはですね、日本車を輸出すること自体を規制しなさい、抑制しなさいと言われた時代でした。それから1985年から89年はですね、米国で作った部品をどんどん日本に輸入しなさいよというようなプレッシャーを受けたという時期、でその後90年代に入ってはですね、日本の市場をもっと開放しなさいということで、これね96年にですね GM 製のキャバリエという車を
日本に輸入してありましたねトヨタの販売店で売った。実は少しその前の92年にはですね、セプターっていう車、皆さんご存知ないかもしれませんが、少し大きなカムリだと思ってください。そのこれですね、セプターのこれワゴン、米国から持ってきたんですね。で実は当時のことを思い出すと池田さんあんま売れてなかったようなすみませんトヨタの人にだからトヨタの人に売れなくて困ったらしく、雑誌のね表4って裏表紙のところにセプターの広告いっぱい出てましたよ。売れなかったとよく言われるんですけど、実は私これ乗ってました。たんですか。そうなんです。ただキャバリエの場合はですね、GM で作ってたこれヌミというですね GM とトヨタで一緒に工場で作ってた車ですね。今これ映ってますけど、これ当然左ハンドルでアメリカ専用車だったもんですから右ハンドルに変える。でさまざまな部品をですねやっぱ変えなきゃいけなかったんですね。当然当時のアメリカの法律と日本の法律は結構異なってましたので、非常に現場は困惑をしたというふうに聞いてますし、修理書といったものも従来のトヨタの文化で作られたものではないものなので、一つ一つチェックしながらやったということで、結構販売それからサービスという面でもご苦労をかけたという側面はあったと聞いてます。これだからねいわゆる非関税障壁っていうのはアメリカがすごく言い立ててた頃なんですよ。っていうのは当時アメリカの車が日本に売れないのはなんかアンフェアなことをしてるんだと。だけどアンフェアだって言って税金調べてみると関税調べてみると日本は 0% とスカスカに入るようになってるのになんで売れないと。じゃあそれ以外になんかずるいことやってんだろうっていうことで、例えば日本の販売店も制度、トヨタならトヨタの専売店で占められちゃってる。いろんな国のブランドを扱うディーラーってないわけですよ。でそういうのがいけないとか、いろんなことを非関税障壁だって次々言ったもんだから、トヨタはじゃあ分かりました全部やりますと。で全部対応して、それこそラジオなんかも日本の周波数のもの全部変えて、サスペンションやダンパーも全部日本仕様にチューニングして、ウインカーレバーもちゃんと右ハンドル仕様にして、表示の文字とかも全部日本語表記を入れたり、徹底してやって売れなかったんですよ。それはかなり大打撃ですね。でそこまでやったのでアメリカはそれから非関税障壁って言わなくなったんですよ。なるほどね。まさに今のがポイントかなと思うのは、当時本当にやられた方にもちょっとヒアリングもしてみたんですが、本当に苦労されたと。でもやれることは全てやろうという号令のもと、みんなで一生懸命汗を流したと聞いてます。結果それがどう当時の米政府に伝わったのか分かりませんけど、その後あまりこの大きなこの日米の自動車の貿易摩擦という言葉がどんどん小さくなっていったというふうに認識しています。それが今回また明るみに出てくるというところで、ちょっと非関税障壁について見ておきましょうか。日本の非関税障壁どういったものがあるのかと言いますと、アメリカの安全基準が認められていないとか、日本独自の無線周波数が採用されなければいけないとか、日系企業に FCEV 補助金を出し不公平だ、充電ステーションに補助金を提供している日本独自の規格に準拠しなければならない、軽自動車日本独自の規格によるということで参入の障壁になっているっていう、こういったものがある。これがトランプ大統領が問題視していることでもありますよね。そうですね。それぞれ正しい情報、少し正しくない情報混じってるかと思うんですけど、例えば軽自動車日本独自の規格だねっていうのは、これはもうおっしゃる通りで、これを障壁というなら障壁なのかなという気もします。ただ日本の道はご存知の非常に狭いですし、約 90% の道路が軽を主体にしか走れない道だとも言われますし、70% の道は軽じゃないとすれ違えない、こういう話もあるんですね。これはだから日本の道路事情に応じて独自に進化した車ということですから、別に軽自動車を他の国が入れてこられても別にそれはそれでちゃんと売れればいいわけですから、という気もするんですね。こういったことを含めてトヨタとしてはどうやって今後対応していくのかという話を聞いていきたいと思います。トランプ関税に対してのトヨタの姿勢としましては、まずですね3月27日に広報を通じまして関税を含めた米国当局の動向を注視しつつ、引き続き固定費の低減に取り組みながら当面は現在のオペレーションを維持していくと発表しました。そして5月の8日には2025年3月期の決算説明会の中でも関税について触れまして、ジタバタしない、地に足をつけて未来のために足場固めをする、強い経営基盤をベースに未来への投資を継続推進すると、まさに今できることを確実にやっていくという姿勢を示しましたけれども、この
トヨタの発表、蔡さんどう受け止めました？私はですね、現役の見通しは現役っていうところばかり報道されてしまったのが、なんかちょっと違うなって思ったんですね。というのも現役って話は出てたんだけれども、でも北米であるとか販売台数に関してむしろ伸ばしていくっていう見通しが出てたと。だからシェアを取りに行くんだっていうすごい強気のですね姿勢が出てきたっていうのは面白い、いいなって思ったんですね。で実際じゃあ株価はその決算の見通しが出た時にですね下がるかというと、むしろ買い戻されるっていうところも出ていたので、今後その関税の話がねどう出るか全くわからないんですが、むしろ価格転嫁ありきじゃなくってシェアを取りに行くんだっていうですね、そこに対しての強い意志が非常に市場でも交換されたのかなと思ってます。池田さんはどうご覧になってました？現役の話はですね、1年前の決算がねできすぎだったんですよ。利益率 11.9% って多分トヨタでも空前じゃないですか、なかったと思いますよね。そんな利益率を出しちゃったので、それはその次の年にそれに比べたら落ちるのは当たり前で、そんな得意なチャンピオンデータと比べて落ちたって言われてもそれは落ちるでしょうって、そういう見立てってなんか新聞の変な報道の仕方ですよね。とにかく何かネガティブな要素を見つけてそこを大きく書くっていうのが彼らのやり方なので、ただ今真面目に見ると、とにかくまずトランプが何をやりたいのかわからないっていうのもここでずっと議論して一つの結論だし、それがどこに着地するかも分かんないわけですよね。ただ最終的に車を選んで買うのはお客さんでしょ、ユーザーなんですよ。例えば同じ値段であればいいものが売れる。でももしかしたらちょっとぐらい高くてもトヨタを選ぼうかなと思ってもらえる可能性があるんだとすれば、やっぱりトヨタができる原理原則っていうのは、もっといい車を作って、もっと付加価値の高いものにしてお客さんにちゃんと買ってもらえることをやり続ける。でその上でもし着地点が何か明確に見えてきたときに、その一個一個の細かい対策についてじゃあこうしましょう、例えばそれに対しては何かの補助金を出すとか特別値引きをするとか、いろんなやり方はあるでしょうけれども、今の時点で何もわからないんだったら製品力を磨く以外に B2C ビジネスの出口なんかあるわけないですよ。実際のところどうですか？商品をトヨタで担当させていただいている立場で申し上げますとね、やはり車の魅力価値をどう高めていくか、もうこれに尽きると思います。事例がいいかどうか、弊社に GR カンパニーというモータースポーツの車を扱っているカンパニーがあるんですけど、そこでですね出している GR カローラ、それから GR ヤリス、ベースの車はヤリスというコンパクトカー、カローラもどちらかというとコンパクトカーと言われている領域ですけども、これをモータースポーツ用にさまざまな手を入れ、商品力魅力価値を上げることによって、この GR ヤリスが500万円を超える、さらには GR カローラも600万円に手が届くというようなお値段で、たくさんのお客様がお買い求めいただいているんですね。極端な例かもしれませんが、ヤリスだとかカローラっていうコンパクトでできるだけアフォーダブルに提供するというベースの車を作りながらも、そのベースの車が高付加価値になっていく、こういうお客様が言葉を選ばずに言うと、もう少しお金を出してでもこの車欲しいなって言ってもらえる車で、そちらでも収益をしっかり出しながら一方でアフォーダブル車も作っていく、こういうバランスがですね、これからますます先が見えない中で重要なんだなというふうに社内では議論しています。まさにもう乗ってみるともう本当にいい車に変わってきてるなっていう感じがするんですけども、経済学的に見るとこういうトヨタの姿勢っていうのはどう？やはり商品のそのものがですね良くないと付加価値を出せないっていうのは当然ですし、でかついろんなところにですねこのグローバルに生産拠点を持ってっていうところでも、比較優位っていうですね言葉が経済学の中にはあるんですけれども、やはり得意なものにですねどう特化して付加価値を出すかっていうのは、すごくシンプルでなかなかできないんだけれども、ちゃんとそれを持続可能な形で行ってるっていうのはすごいなと思います。であと持ち上げるわけじゃないんですけども、いろんな講演先でですねお仕事の先で経営者の方とお話しすると、トヨタさんから直受けで受けてる会社なんですって話を聞くんですね。でトヨタイコール原価低減っていう言葉がねよく聞こえてくるんですが、でも単に原価低減するっていうだけじゃなくって、むしろ知恵を提供するから一緒にその果実を分かち合おうっていう仕組みがあるから非常にいいんだよねって話を聞いた時に、このトヨタとそのサプライヤーとの付き合い方っていうのも私はいろんな企業に応用できるものなんだなっていうふうには感じましたね。表面しか知らない人は仕入れ先いじめが起きてんじゃないかとかね、そういう報道があったりねしますけれども、
解説していただいてね。いや本当にありがとうございます。そうなんですかね池田さんからもね、利益率がその 10% っていう、8% 平均で、って言われてるのはまさにたくさんの方と一緒になって車を作られてる裾野が非常に広い産業ですから、利益の分配というのは非常に大事ですし、よく550万人の仲間っていう言葉を使います。我々車を製造して販売するだけじゃなくて、その走ってる道を補修していただいたり、ガソリンを給油いただいたり、さまざまなたくさんの方々が、この自動車というものを支えていただいて、お客様の利便性、ひいては笑顔につながっていっているもんだと思うんですね。そういう意味ではこの550万人の仲間とトヨタでいきますと、国内生産300万台っていうのは医師にかじりついてでもやるぞというのはまさにこういうことだと思ってるんですね。正直道のりは険しいです。なるほど。結局ね、サプライヤーいじめってものづくりを理解してないなと思っていて、サプライヤーをいじめたらサプライヤーって弱っていくわけじゃないですか。でサプライヤーが提供する部品3万点で車ができている以上、サプライヤーが弱ったら自動車メーカーにいいことって一個もないんですよ。サプライヤーも一緒に強くならなきゃいけない。ただそこにはお客様のニーズに合わせて原価低減をしていくっていうことをどうやって誰かに損を押し付けるんじゃなくできるかっていうことを一生懸命やってるのがトヨタの原価低減なんですよね。だから秋夫さんがずっと言ってる自分以外の誰かのためにから笑顔とありがとうのためだっていうところはそういうところ。そうですね、こういう言葉を言うと何かカッコつけてんじゃないかとかね、そういうふうに見られるかもしれませんが、本当に社内では数値の議論っていうのはほとんどなくてですね、これは本当に先方にとってパートナーにとってありがたいと言ってもらえるんだろうか、ありがとうと言い合える仕組みなんだろうか、っていうことはいつも議論されてますし、そういった中で自分たちの判断基準も少しずつそういうふうに今変わってきてるというような感じてます。その辺だからお前いていいよと。そういうふうに周りから必要にして求められることが生き残っていかれる最大の方法なんで、例えば僕がなんか面白い原稿書けなくなったらいらないわけですよね。だからそんなことはないですよ。いりますよ。そうだからそこでね、やっぱりちゃんと追求していくことを、さっき言ったそれはお客さんのためになるのかサプライヤーさんのためになるのかを考えるのは、別にカッコつけて言ってるわけじゃなくて、それこそが自分が生き残っていく最大の方法だってことだと僕は思ってますよね。今自動車関税について見てきて、トヨタとしてこれからの活路はどう見ていますかって聞こうとしてたんですけど、ほぼこう出てるような状況ですよね。もう全部解説いただいちゃったあれ今日僕いるのかなね。でもやっぱり町一番っていうのはね、そうですね、トヨタはですね、カンパニー制と地域軸、この2つで会社を運営してるわけですけど、カンパニー制の少しご説明させていただくと、昔はですね、やっぱり儲かるかどうかっていうその指標しかなかったんですけど、だから儲かる車が優先順位高くリソースがあてがわれて、儲からない車はモデルチェンジもままならない、こういうことがあったんで、例えばスポーツカーっていうのが激減するだとか、商用車っていうのはモデルチェンジがなかなかないだとかっていうことに苛まれたんですね。これはもう当時トヨタ社長がですね、カンパニー制を敷いて、その車のことを一番に考える人たちの集団で、カンパニーを作ったらどうだということで、たくさんのカンパニーを作り、その車を一番に、私当時商用車の担当もしてましたけど、商用車の中でリソースと一番当てがうのはこの車にしよう、こういう議論ができたんですね。あと地域軸ですけど、それぞれの地域で今町一番と富川さん言われましたが、数字だけ追いかけるとですね、世界一だとか、その国で一番っていう言葉が出てくるかと思うんですけど、これも豊田社長時代に言われたのは、町一番、すなわちお客様の顔が見える。ですからお客様の近いところで仕事をさせていただいて、お客様から直接ありがとうと言ってもらえる関係、この地域軸とカンパニー商品軸ですね、この2つをずっとやってきたということで、いつも誰かのためにこの仕事がなっているのかどうかっていうことを一つの KPI にしながら判断をしているというのが今のトヨタ自動車だと思います。まさに車が届いた時に笑顔が出てありがとうと言えるようなものを作っていくというのがトヨタですから、中島さんが笑顔になってありがとうって言いたくなるものって何ですか？車と言いたいんですけど、実は私ですね、大好物がありまして、ポテサラパケットディッシュっていうのはご存知ですか？これなんですね。すごい撮ってる。ですね、これハンバーグの中にポテトサラダが入ってるというですね、革命なんです。これが値段は上がってもいいのでずっと続けてほしいと。でこの味を変わらず提供いただくことをですね、本当にびっくりドンキさんに頭を下げてお願いしたいと思うんですね。
こうやって私自身が笑顔になることを考えると、車もいろんな車があってそれぞれのお客さんにこういう笑顔をね、持ってもらったり、先ほど申し上げましたように、少しお値段高くてもそれを価値と認めていただけるような商品を、地域づくりと合わせてこれからも頑張っていきたいと思います。綺麗にこのまとめていただいてまして、そうですね、自分でも今うまくいったなと思います。いやびっくりした。どういう感じでいくのかなと思ったんですよ。後で取っておきますって言っていたあ秋夫さんと石破総理のはい話の中で出た非関税障壁についての内容、中身、どんな回答だったはい、非関税障壁が先ほど軽自動車も非関税障壁だとかさまざまなものを言われてるんですが、私たち車にとってみるとおそらくアメリカのカーメーカーさん含めて思われてるのが、認証の仕組みだとか、それから法律の違いだと思うんですよ。今ちょっと出てますね。まずこれに左側に日本、右側に米国と書いてますが、認証方法が違います。日本の場合は量産する前にですね、保安基準にミートしているかどうかということを国が確認していただく。一方で米国はですね、全てにおいて製造者責任という考え方があって、カーメーカー OEM が自主的に確認して、万が一抜き取り試験で NG が出ればペナルティがあると、こういうやり方が違うので、非常に米国の場合はカーメーカーにとって手続きが簡素化されているということになります。それからもう一個は保安基準、法律ですね。いろいろありますけれども、実はこれ特に安全面に対して日本は厳しい要求をしています。これは事故形態から来るんですね。日本の場合は車と歩行者がぶつかってしまうという事故が結構多いもんですから、歩行者保護、例えば残念ながら歩行者を跳ねてしまったといった時に、ボンネットを柔らかくすることによって、頭がですね直接ぶつかっても大きな障害にならない、こういった法律があります。それからもう一点、自動ブレーキ、下の方に小さく書いてますけども、これもですね暴走事故だとかいうことがよく言われます。ブレーキとアクセルの踏み間違い等々、悲しい事件も起きましたので、こういう自動ブレーキの、標準的に装着しなさい、こういうルールがあるんですね。一方でアメリカの方は歩行者と車じゃそもそも分離された社会でもあるということもあって、車同士の衝突、特に車が大きいじゃないですか。確かに大きい車がぶつかった時に、例えば小さい車でも安全な基準が満たすようにだとかですね、こうやってですね基準が違うものですから、例えばアメリカにとってみると、日本に車を輸出しようとすると手続きが煩雑、その他ウインカーの色だとかさまざまな基準を満たさなきゃいけません。それがちょっとまとめたんですけど、ウインカーの色がオレンジにしなきゃいけません。アメリカは赤のまま出している車が多いです。それから補助ミラー、見えにくいところを見えやすくするために補助ミラー、それから先ほど申し上げたボンネットやバンパーを柔らかくすることによって歩行者との事故が起こった時の、障害値を軽減する、それから走行状態の騒音も試験するし、自動ブレーキもつけてねというようなこと、さらには排気ガスの基準もアメリカとは違っているということなんですね。ですから単純に私先ほど冒頭申し上げましたよね、アメリカで作っているトヨタ車を日本に輸入するというのが、貿易赤字を少し減らす要因にもなると。ただですね、アメリカで作っている車は当然のことはアメリカの法規に準じてますから、それを持ってこようとするといろいろ大変なんですけど、ところがですね、法律というのは例えば安全でいくと、最低限の基準を守りましょうということを、明記されてるんですね。今足元はですね、それぞれの国地域でカーメーカー同士を、ある意味競わせてもっと厳しい安全要件、これアセスメントと言います。例えばヨーロッパで使われているこの NCAP というアセスメントの例でいきますと、下にありますけど衝突安全の大人がどれだけの点数か、実はもっともっと細目があるんですが、それを得点化してですね、何%ですかっていうこと、それから衝突安全のことも、それから歩行者保護も入ってます。ですからアメリカのカーメーカーがヨーロッパに車出すときはこのヨーロッパの基準を、アセスメントを満足しないとお客様買っていただけないじゃないですか。というのもあって、法律は違うんだけれどもアセスメントでしっかりと、安全性を担保している。で例えば2025年黄色の星が5つありますけど、これらのそれぞれの項目の点数を足し合わせてある基準以上だと5つ星、下だと4つ星3つ星って変わっていくんですね。これ大事なことは消費者の皆さんが
この車が安全かどうかということを正直法律なんて誰も知らないじゃないですか。わからないですし、ですよね何がどう安全かってわからないですよね。でもこういうアセスメントで星が出てきて、でメーカー同士が競争していくっていう中で、選択肢を広げてですね、お客様により安全な車をお求めいただくと、こういうルールがあるんですね。ですので冒頭申し上げたトヨタがアメリカで作ってる車っていうのは実はですね、これらの基準全部満足してるもんですから、実は日本の法律は大半、特に安全面に関しては問題がありません。おそらくアメリカのカーメーカーでアメリカ以外の国に出しているような車、そういう車はこういうアセスメントで非常に高得点取られてますので、非関税障壁という意味では仮にこの法律を、アメリカの法律を準拠しても日本に車が入れれますよとなっても、実質的には安全な車をお客様は乗ってらっしゃると、こういうことだと認識してるんで、これを非関税障壁を、除くですね、一つの策として使ってはどうかみたいな話もその場でさせていただきました。それはトランプさんとしてもそうやって言われたら、あ、これはいい、自分の手柄だってなりますよね。使えますよね、でアメリカの車も外に出せるじゃないか、出しやすくなるじゃないかってね。中島さんが今おっしゃってるのは、法律のルールで決めてるっていうのはこれ最低点です、最低限これはクリアしましょう、でもその最低限クリアしたら本当はどこまで安全なのかっていうのは分かんないまま消費者選ばなきゃならないけれども、こういうアセスメントっていう別の通信簿を見ると、それが全部分かると、だから自分が何を買おうとしてるのかを見る別の基準があって、法律は法律でもっと最低限の保証をしっかりやればいいじゃないかと、であとはお客さんがいやだこんな通信簿の車じゃ買わないよって言って売れなければそれで済むわけで、それを全部基準にして同じに揃える必要はないと。もしアメリカの車を日本で売るとしたら、その販売網とかについては話は出たんですか？そうですね、実際にこれいろいろ調べてみるとですね、アメリカのカーメーカーの販売、ちょうど今出てますね、もう見ないですね。米国メイクっていうところ、これさまざまなメーカーがありますが、日本で今163、店舗と言われてますし、欧州メイクはそれなりにたくさん入ってきて1930、中国にだってまだ61、販売ネットワークないんですね。トヨタの場合は4000を超えるネットワークがあるということで、例えばこれちょっと私の単独でこういうことを言っていいかどうかあれなんですけど、例えばアメリカのカーメーカーが日本に車を持ってくるときに、例えばトヨタの販売ネットワークを使って売るということもね、僕は選択肢の一つだと思いますし、そういう話もその場では出ました。これそうすると言ってるわけじゃないですけど、そういうことも視野に入れて検討できるよねっていう話もさせていただいてます。石破さんの頭の中にはそれが入って、トランプさんと話すときにもしかしたらそれをが浮かんでくるかもしれないかもしれないですね。ただこの非関税障壁だときにもう一個僕忘れちゃいけないなと思うのが、日本の税金なんですよね。第1回のトヨタイムズビジネスでも、触れさせていただいた自動車税なんですけど、アメリカって道が広いですし、大きな車が多いじゃないですか。仮に大きな車を日本に持ってくると重量税、これまず大きいから当然のことなら高くなりますよね。それからいろんな税金の中で前回も議論あったのが、取得時の環境性能割引という言葉が使われてますが、実際には増やされてるだけですけど、当然環境性能も大きい車の方が一般的には不利でしょうから、すなわちアメリカの車を日本に入れるというためにはですね、販売店網の話、それから法律だとか認証の手続きの話、でもう一つが税金という切り口もあるから、最後はお客様は車の値段だけじゃなくて税金だとか全部含めてお支払いされるわけなので、そういったところもですね、少し考慮に入れないと、広い意味では非関税障壁というふうに扱われるんじゃないかなというふうにお話はさせていただいています。なるほど。でも具体化はできたでしょうね、石破さんの中で。いやもうそれは私はよくその場にいたんですよね。言いました。表情はどうでした？ちょっと変わりました？表情はいつもの石破さんです。そろそろね締めていきたいと思いますけれども、これからの関税を考えるにあたってポイントとなっていくものは何なのか、それぞれお一方ずつお聞きしていきましょうか。蔡さん、どんなところをポイントだと思われますか？このね
話の中にもトランプ氏何が狙いでどういうところでゴールがあるのかって全くわからないところなんですが、でも私は悲観だけじゃなく楽観的な視点も持つことも重要だと思っていて、中国とアメリカの、関係がどうなるかわからないんですが、まだまだ相対的には日本の、相互関税、相対的には中国に比べたら低いかもしれないと。でそうするとむしろアメリカ国民がより日本のものを割安な日本のものを買いたくなる、しかも質がいいってことになるかもしれない。でなると GDP に対して 0.2% ほどプラスになる漁夫の利があるかもしれないっていう考え方もあるんですね。でも一方で関税の話が出てきて中国アメリカがどんどん対立して中国も日本に何か関税をって話になるとわからないってところなんですが、とにかく脳をストレッチ、楽観も悲観もあり得るっていうですね、どちらにも触れられるようなそういう姿勢で私たちも行きたいかなと思いましたね。はい、池田さんはいかがですか？もう僕はねとにかくやっぱその何が起きてるのかわからんでどこに着地するのかわからんっていうのは今素直な反応だと思うんですよね。これをこうなるに違いないって言ったらそれは単なる思い込みであって何の根拠も多分ない話で、わかんない時にはやっぱり原理原則ですよねと。でそれはさっき言ったやっぱりもっといい車を作っていくみたいなことをコツコツきちんとやっていき、でしかも情報に対してオープンになっておいて何か決まって対応できることがあれば対応する。だからそういう意味では本当にジタバタしないっていうのはもう大正解だと思うし、でそういう意味で言うと価格しかインセンティブがないような車の売り方をしてこなかったことこそこの時代にとってはすごくプラスになってるんじゃないかなと。安いから選ばれてるわけではない車、そこがやっぱりすごく重要なポイントだと思うんで、僕はなんかむしろ明るいなと思って見てますね。明夫さんが社長になって続けてきたこと心がけてきたことがなんか今になって生きてきてるっていう。そうですね、昔はまだ2000年の前半っていうのは、アメリカと日本で大半のトヨタの車っていうのは作って売ってたわけですけど、今はそれぞれの地域でバランスよくまさに地域軸町一番という活動がそのポートフォリオにも現れてると思うんですね。やっぱ一番私が大事だなと思うのはやっぱお客様中心に考えること、関税は最終的にはお客様にデメリットがあるかもしれませんけど、私たちはより付加価値のある車を作るし、そこで収益を上げるんであればよりアフォーダブル車も合わせて作っていくということだと思うんですね。ポテサラパケットディッシュのようなより付加価値の高い車をこれからも一生懸命作っていきたいと思います。先が見えない今だからこそ自分たちが今やれることをやることによってそれがひいてはトヨタであったり日本の車の魅力を出していく、そして選んでいただけるということにつながっていくということになりますね。はい、今日は長い時間ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。